わびぬれば今はた同じ何はなる身を尽くしても合わんとぞ思う。元吉親王。これやこの行くも帰るも別れては知るも知らぬも大阪の席。セミマル。なにわ方短き足の節の間も泡でこの世をすぐしておとや。伊勢。花の色は移りにけりないたずらに我が身世に降る眺めせし間に。小野小町。墨の絵の岸によるなみ夜さえや夢の通い地一目よくらん。藤原の俊幸阿孫。我が伊王は都の辰巳しかぞ住むよう宇治山と人は言うなり。紀仙奉仕。ちはやぶる髪をも聞かず立つ田川からくれないに水くくるとは。有原の成平阿孫。天の原降り裂け見れば春日なる三笠の山にいでし月かも。阿部の中丸。立ち別れ稲葉の山の峰におうる松としきかば今帰りこん。中納言雪平。かささぎの渡せる橋に置く霜の白木を見れば夜ぞ更けに行ける。中納言やかもち。君がため春の野に入れて若菜摘む我が衣手に雪は降りつつ。孝行天皇。奥山にもみじ踏み分けなくしかの声聞く時ぞ秋は悲しき。猿丸太夫。道の句の忍ぶ文字ずり垂れゆえに乱れ染めにし我ならなくに。河原の左大臣。田子の裏に打ち入れてみれば白田絵の富士の高根に雪は降りつつ。山辺の赤人。つくばねの峰よりおつる皆の川恋ぞ積もりて淵となりぬる。養生院。足引きの山鳥の尾のしだりおの長々しよう一人かもねん。柿の元の人まろ。天津風雲の通い地吹き閉じよ乙女の姿しばしとどめん。僧正遍照。春過ぎて夏気にけらし白田絵の衣干す町天の家具山。持統天皇。綿の原八十島かけてこぎいでぬと人には告げよう天の釣り船。
賛義高村。秋の田の仮穂の伊予の苫を荒み、我が衣では露に濡れつつ。天智天皇。